今日は、12月の最後の最終回にはなりますけども、予定ではなんだっけ、デイキャンプって書いてありましたけども、ちょっとみんなでね、調理をして一日楽しんでですね、サバイバル飯、略すとサバ飯っていうんですけども。サバ飯？サバのご飯。別に泳いでるサバじゃないよ。サバイバルのサバだよ。サバご飯。それについてやりました。で、そのうちの何種類かやりましたが、そのうちの一つがね、このパンを使ってご飯を炊くっていうやり方です。中にお米入れて。その他にもいくつか以前やりました。例えばね、泥水でご飯を炊くにはどうすればいいんだとか、酒アメリカがない。帰ってきたばっかりですが、一人で歩いたけども、でもその顔。ここに手入れたらできます。最強できませんこれ。どうやってやるんですか。できないんじゃないんだよ。じゃないかな。それじゃ違う。持ち方全体で今回の訓練俳句くらいの10個前後かなと思ってるんですけど、その設定する数個数としても後半にここまであんまりなんもないっていうので、前半もそんな際立つ何も大きいものはないんで、せいぜい10個多くてそれくらいかなと考えます。力の入れ方。これ指気をつけるよ。こっちね。指気をつける。力の入れ方。中と挟みは使いよう。